時通学そばの恋で。あ、行きの道中で蕎麦屋さんを見かけて、海に行く途中で見かけて、できた、海への旅第1弾、第一発目の曲です。梅雨は梅雨ねの梅雨と、梅雨時のその梅雨と、あと通学はいろんな通学と、そばの恋は、食べるそばとみんなが近くにいるそばと、いろいろなそばと、あとは恋もいろいろな恋です。やろうよそれがいい。ありがとうございます。イエーイ。梅雨時通学そばの恋です。なんかバックであ、バック。あいの手をじゃあいきます。はい。じゃあ終わります。ありがとう。じゃあこと皆さんありがとうございます。もう時間切り